バスの接近情報がスマートフォンでご確認いただけます。失礼します。停留所の QR コードを読み取っていただくと、バスが何分後に到着するかご確認いただけます。ぜひご利用ください。走行中の車内の移動は大変危険です。両替やお席の移動はバス停車中にお願いします。次は平尾会館前です。
出しました。失礼します。走行中の車内の移動は大変危険です。両内やお席の移動はバス停車中にお願いします。失礼します。
話はマナーモードにしていただき、通話はご遠慮ください。ご協力をお願いいたします。走行中の車内の移動は大変危険です。両替やお席の移動はバス停車中にお願いします。次は野村です。はい、入ってください。こっちで待ってますんで。失礼します。
内の移動は大変危険です。両替やお席の移動はバス停車中にお願いします。
携帯電話はマナーモードにしていただき、通話はご遠慮ください。ご協力をお願いいたします。近鉄バスでは自社か他の IC カード乗車券と電車、パスモなどの全国の主な交通系 IC カード乗車券が運賃のお支払いにご利用いただきます。このバスでは IC カード乗車券のチャージはできませんので、ご協力お願いします。近鉄バスではバスの接近情報がスマートフォンでご確認いただけます。停留所の QR コードを読み取っていただくと、バスが何分後に到着するかご確認いただけます。ぜひご利用ください。次は大塚です。扉が開くまで座席をお立ちにならず、そのままお待ちください。整理券は折り曲げないでください。お降りの際、 IC カード乗車券でご利用のお客様はカード読み取り部が青色に変わってからゆっくりと確実にタッチしてください。次は松原車庫前です。移動はバス停車中にお願いします。ご乗車ありがとうございました。次は終点河内松原駅前です。お待たせしました。河内松原駅前です。バス止まるまでお待ちください。